この写真は愛犬を写したものなんです。ごく普通の写真に見えるんですけれども、ところどころにもやがかかったようになっているんです。まず犬の左側に黄色の服を着た男性の顔がうっすらと浮かび上がっていますね。すぐそばに寄り添うように写っているんです。そしてよく見てください。犬の向かって右側の首のあたりにも手が見えるんですね。亡くなった人が生前可愛がっていた犬のそばに出てきているのかもしれません。死んでもなお犬が可愛いのでしょう。ワンちゃんもですね、なぜかとても幸せそうな顔をしているんですね。私は過去に海外の水族館の水槽に現れた幽霊の写真っていうのを紹介したことがあるんですね。これは日本のものになります。水槽の中は幽霊が出てきやすいのでしょうか。たくさんの魚たちが泳いでいる様子をこれは撮影しているんですけれども、下の方を見てください。人間の形をした黒い影が現れているんです。見ての通り、この影の周辺には影を作るような人も大きな魚もいません。水槽の中に幽霊が住んでいるのでしょう。これはインドネシアで撮影された心霊写真なんです。倉庫の前にいる男性を写したものなんですけれども、彼のすぐ後ろの暗闇を見てください。明るくするととても怖い顔が浮かび上がりました。カメラに向かって叫び声を上げているような、そういう顔をした幽霊がいるんですね。かなりの苦痛を感じているような顔をしています。意外と明るくすると実は心霊写真だった、そういうものが多そうですね。この写真はある橋の上で撮影されたものなんです。パッと見た感じどこにも異変がないように見えるんですね。しかし男性の顔を見てください。どこか変ですよね。その顔の部分を拡大してみると、なんと骸骨のように変化しているんです。まるで生きている人間ではないような、そういう顔になってしまっています。どうしてこのような恐ろしい顔になったのでしょうか。とても怖い写真です。この写真は秋篠宮家の様子を撮影したものなんです。夏休みの旅行で山形県を訪れた時に撮った写真なんですね。悠仁様の肩に手を添える紀子様の手を見てください。異常に大きく写っているんです。しかも肘から先の肌の色、これが違っているんですね。まるで別の手のように見えるんです。そしてもう一箇所、紀子様の後ろにいる男性を見てください。腕が消えているんですね。もしかしたら紀子様の手はこの男性の手と入れ替わっているという怪奇現象なのかもしれません。この写真は稲見京子さんと坂井正明さんを写したものなんですね。若い頃の着物姿の稲見京子さん、とても綺麗ですね。しかし彼女の左手を見てください。異常なほど大きく写ってしまっているんです。まるで悪魔の手のように見えますね。なぜこのような姿で現れたのでしょうか。とても不気味な写真です。これは高速道路を走行するバスの車内を撮影した写真なんです。しかし窓の外を見てください。ランドセルを背負った女の子が写っているんですね。
高速道路を女の子が歩いているわけはありません。これは幽霊なんです。顔がのっぺらぼうというのも怖いですね。これはジャカルタのある会社のオフィスで撮影された写真なんです。後ろのガラスのショーケースの部分に光り輝く幽霊が現れているんです。この手の霊体はアメリカの墓地でよく見るタイプと言っていますね。光っている霊体は成仏が近いと言われています。この方もそうなのかもしれません。